やってるパーカッションの、ブースがあるんですけども、好評につき竹がなくなってしまいました。ありがとうございます。いろいろとだけど、まだなんかペットボトルを持っていくと中にビーズを入れてシャカシャカできるワークショップはやってるようなので、お子さんいる方とか後ろに行って遊ぶといいかと思います。他にもそのブースの後ろ側、東京駅側ですね、には風呂敷を引いてくれたプロジェクト福島のブースがあります。そこに行くと、T シャツとか、タオルとかいろいろプロジェクト福島グッズも売っているので、暑くて大変だっていう人はそこで T シャツを買ってくれると、すごい嬉しいです。なんで嬉しいかというと、それが運営資金になってるからなんですけども、もしもよかったら、よろしくお願いします。ということで、今日の2つ目のセット、徳丸修吾さんです。このフェスティバルは参加型フェスって書いてある通り、いわゆるプロで活躍しているミュージシャンが一般の人たちとどう音楽を作っていくかっていうのをテーマにしています。なので会場もこうやって風呂敷敷いたりとかも一般の人たちと一緒に作ってます。だけど一般の人っていう言い方も語弊があるんで、なんかね、どう言っていいか分かんないんだけど、あんまり経験のない人だけでやってもステージはできないし、音響もできないし、演奏もできないので、プロも必ず入ります。だけど、プロだけでやると、やってる人を見てる人って分かれちゃうので、それよりはもうちょっとなんかハードル下げて垣根を外すのにはどうしたらいいかなと思って、こういうことを始めました。去年から始めました。で、これからも今日こんなに人が入ってるので、お金の出所は東京都です。この中にいる東京に住んでる人たちの税金ですから、みんな税金払ってる人はもう見る権利があると思うんですけども、こんだけ人が来てくれてるんで、多分来年以降も続けられるかなと思います。ありがとうございます。ありがたい。特に去年からやっている吉垣さんの最初にやったプロジェクトとかはもう続いているので、このまんま毎年続くといいなと思っていて、もう去年と全然ね、見た人は分かると思うけど、どんどん違うステージに行ってるので、そんな風な感じでいろいろやっていけばいいと思いますけど、今年の新たな試みは子どもの導入です。これがもう大変で、アンコントローラブルにも程があってですね、皆さん親やってるからよく分かってると思いますけども、そのプロジェクトに果敢に挑戦してくれたのが徳丸修吾さんです。ということで、徳丸修吾さんに渡したいと思います。第2部、徳丸修吾さんのプロジェクトです。徳丸修吾です。よろしくお願いします。今回僕の会のテーマとしてですね、子どもの楽器と大人の非楽器によるシンフォニーというですね、副題を与えられましてですね、そもそも音から音楽っていうものが生まれるのはどういうことなんだろうっていうことをですね、ちょっと考えてみて、正直どこからどこまでを音楽とするのか僕も正直わからないんですけれども、このワークショップではですね、まず音を出してみることからスタートするというところから始まりまして、とにかく音を出すと何か起こるんじゃないかなという期待を持って出してみたんですけれども、何も起こらず、とにかく我々は不安いっぱいのままですね、ワークショップ1日目を終えまして、でワークショップ2日目でなんとか形になったんじゃないかなというところまで来ましてですね、もちろん何ですかね、今日やるのは、一般的な音楽とはちょっと違うかもしれないんですけれども、僕らなりの音楽の表現というか、僕らができる最大限のことをトライしたつもりなのでですね、温かい目で見守っていただければと思います。よろしくお願いします。ではですね、紹介がてら1曲やりたいと思います。まずは音を出すというところからですね、スタートする、音の発見、音が出るかどうか、もうそもそも音が出るかどうかを見ててください。それがまず1曲目、音が出たら拍手してください。音が出たらすごいんです。これはほぼそもそもそう、音が出ることがすごいんですよ、この地球はね。そうなんですよ、音が出て音を聞ける、我々人間だけのですね、地球の地球の音楽を聴いてください。ではまずどうぞ紹介します。
ではですね、エントリーナンバー1番すいません。いきますよ。どんな音？ピアニカですね。そして次いきますよね。どんな音？ヒーリングボールという名前ですね。なんか綺麗な音が出るんですね。次行きましょうかね。次はギターですね。行きましょうかね。どんな音？カエルをお持ちですね。カエルです。どんな音？場所行きましょう。いいですね。鉄筋ですね。どんな次は、瓶にカニボタンが入っている瓶ですね。どんな音？綺麗な音ですね。お、これはこれはいい楽器ですね。これは僕も後で作ろうと思ってます。いきますよ。どんな音？ドロップですね。ドロップ缶ですね。最近見かけなくなっちゃいましたね。行きましょうかね。お、ピュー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 なりそうですね。どんな音？じゃあ次行きましょう。これ何持ってるんですかね。ダンボールを持ってですね。どんな音？お、次
次はフライパンですね。それ普段お使いのフライパンですか？どんな音？これはですね、鍵盤ハーモニカ、鍵盤ハーモニカと言いますね。どんな音？次も鍵盤ハーモニカですね。どんな音？次は鍋ですね。普段使ってないんじゃないですか、それ。新品ですね。いただきます。どんな音？次も鍵盤ハーモニカですね。すごいですね。ドレミファーに行くときにね、親指が行くんですよ。それすごい技なんですよ。知ってます。じゃあ次はココナッツですね。行きます。